イエーイ星チャップマン漫画飯料理研究部部長のチャップマンまさきです。今回再現していくのはこの漫画直撃の相馬より雪平親子が朝から元気になるメニューをテーマにして対決したあの朝食対決を再現していこうと思います。それでは行ってみましょう。よろしくお願いします。10周年それでは相馬のリンゴのリゾットから作っていきます。材料はこんな感じ。詳しくは概要欄に書いておきます。そして指先くんが作ったであろうベーコンと同等のベーコンを手に入れるために地元の自然食レストランやさまるさんで自家製ベーコンを買ってきました。玉ねぎはみじん切りにしていきます。リンゴは食感が残るように少し大きめの四角のサイの目に切ります。色が変わらないようにレモン水につけておきます。リンゴが色が変わるのはビタミン C が抜けてしまうからなんで、まあそこでレモンでビタミン C を足してあげるって感じですね。冷凍庫で眠らせていたフォンドボライを水で薄めてチキンブイヨンにします。フォンドボライは神の雫の再現の時に作っているので気になる人はそちらもご覧ください。それではベーコンを焼いてカリカリにしていきます。やさまるさんのベーコンは保存料とか使ってないのでとっても美味しいの確定です。そしてこの出てきた油に玉ねぎを入れて炒めていきます。玉ねぎが透き通ってきたらオリーブオイルを足してお米を入れていきます。お米全体にオリーブオイルをなじませます。ここに沸かしていたチキンブイヨンを入れていきます。そしてローリエを一瞬だけ入れてください。ひたすらに強火で煮て米の中にブイヨンの旨味を閉じ込めます。水分がなくなってきたらリンゴジュースを入れてさらに強火で煮ていきます。水分がなくなったらブイヨンを足し、水分がなくなったらブイヨンを足し、ひたすらこれを繰り返してお米の方を煮ていきます。好みの柔らかさになるまでこれを繰り返します。気持ちやや柔らかめになったらリンゴの方を投入していきます。ここであまり煮すぎないのがコツですね。風味付けに白ワインを入れ、そこにパルメザンチーズ、塩コショウ、そしてレモンジュースを入れて味を整えていきます。お皿に盛り付けてカリカリベーコンを添え、そしてパセリを散らせば完成です。さあ、お上がりよ。直撃の相馬より雪平相馬のリンゴのリゾットです。ではいただきます。リンゴのシャキシャキ感とこの甘酸っぱさが何とも言えないですね。そしてレモンの酸味がとてもいい感じです。それでは途中で相馬が進めているように黒胡椒をさらに足していきましょう、黒胡椒の風味も増してさらに美味しくなりますね。そしてこのベーコンの塩分がいい感じです。あっという間に完食です。ごちそうさまでした。では上一郎特製こってりラーメンも作っていきます。まず強力粉とそして全粒粉ですね、こちらを混ぜていきます。そして柚子の果汁と柚子のピューレ、そしてお水を入れて加水率を 40% にしました。そして乾水と塩を入れとりあえず混ぜていきます。実はこれラーメン作るの僕初めてなんです。まあ言うて昔パスタは毎日のように打ってたんでなんとかなるだろうっていう感じなんですけど、やっぱり勝手がちょっと違いますね。圧倒的に力が必要みたいです。やっぱりよくあるあの光景をやらなきゃいけないみたいです。さあラーメン温度だよ、よいのよい。足で踏むことでなんとか形になりましたね。こっからはパスタマシンで何度も伸ばしていきます。パスタマシンはお手の物ですからね。どんどんと伸ばしていきます。そして細麺タイプと幅広の中太の麺を2つ作ってみました。どっちの方が合うんでしょうかね。麺をほぐして冷蔵庫で 2,3 日乾燥させます。ラーメン発見伝で打ったその日のラーメンは美味しくないって言ってたんでね。でも試しに食べてみます。柚子の風味があるから別に乾水の香りとか気にならないで普通に食べれますね。龍一郎打ったその日に使ってたから気になってたんだけど、これはちゃんと大丈夫かもしれませんね。そ
それでは根昆布と干し椎茸で出汁を取っていきます。沸いてきたらもうその具の方は外してしまいます。 SB さんのネギ、生姜、ニンニクミックスに赤味噌と白味噌をブレンドして、そしてラー油を少し加え焦がしていきます。いい風味がついてきたらここに出汁を入れて味噌を溶いていきます。味噌が溶けてきたら出汁の方に戻して、そして豆乳を入れていきます。原作ではここでエビ芋をすりおろしてとろみをつけるんですが、試作で作った時、僕エビ芋でアレルギーがあるみたいで喉がすごく痒くなってしまったので、ここはメイクインでやりました。レンコンは麺に板でスライス、そしてごぼうはピーラーで薄く剥いていきます。油で揚げるときは揚げ方が均等になるようにこういう機械を使った方が便利です。そして野菜を切っていきます。そしてチャーシューの代わりになるテンペですね、こちらも食べやすいサイズに切っておきます。それでは野菜の方を炭火で炙っていきます。その間にテンペの方も焦げ色をつけていきます。原作ではここ醤油とみりんとかを使って照り焼きにするんですけど、僕忘れてしまいました。そしてレンコンとごぼうも揚げておきます。炭火で焼いたカブと人参は岩塩をして味をつけておきます。そしてせっかく炭火を起こしたので一人焼き肉を楽しみます。これはうまい、はぜて止まらぬ。見てください、このヤマトのような横乳、完全なサービスショットになってますね。それでは気を取り直して麺の方を茹でていきましょう。太麺タイプと細麺タイプ両方仕上げていこうと思います。茹で上がった麺に豆乳味噌スープを注いで、そしてトッピングの方を乗せていきましょう。直撃の相馬より幸平丈一郎流の肉も魚も使わないこってりラーメン完成です。それではいただきます。これめちゃくちゃ美味しいですね。やっぱり豆乳と味噌はすごく合いますね。そしてこの柚子の練り込んである麺がいい感じです。そして本当になんか体がポカポカと温まってくる、そんな感じですね。この間サンマ対決の再現した時に相馬がやっぱり豆乳と味噌でおじやの方をやってたんだけど、まあこれからインスパイアを受けたっていうのはわかるかもしれませんね。全部この肉も野菜も使わないこのラーメン非常に美味しいです。それでは細麺の方もちょっと食べてみます。やっぱり太麺の方がこのラーメンには合いそうな感じですね。さっきの方が全然美味しかったと思います。やっぱり麺から感じる柚子の感じとかがなんかやっぱり細麺と太麺になるだけでもだいぶ変わってきますね。また一つ勉強になりました。残っちゃったリンゴや豆乳はスムージーにしました。やっぱり朝食って言ったらこれだよね。お前そんなおしゃれなわけねえだろ、バレてましたか。今回の研究結果です。リゾットは強火で米の一粒一粒にブイヨンを凝縮させて吸わせるのがコツです。1合のお米に1リットルは必要になってきます。リンゴは仕上げに入れるとシャキシャキ感が残って美味しいです。製麺はこだわり始めたらキリがなさそうなぐらい奥が深いですね。袋に入れて足が踏むのがベストです。食品アレルギーはマジで気をつけて。今回エビ芋に自分にアレルギーがあることを初めて知りました。今回紹介した食劇の相馬、少年ジャンプで連載されていた今年10周年のグルメ漫画です。少年誌ギリギリを攻めたセクシーな描写のリアクションが秀逸です。今だけジャンププラスで100話無料とかやってるので、この機会にぜひ見てみてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。私先週秋葉原で開催されていた東月学園祭に行ってまいりました。いろいろグッズを購入してきましたので、今後も相馬の再現の際には登場するかと思います。いつか相馬の作者さんたちに今回買ったパネルにサインしてもらうという新しい目標もできました。頑張りますので応援よろしくお願いします。